のせいで全滅しました。バイク水没、モンキーあれハンドル 100% 水没、水没で、部屋の中はそろそろチャポンチャポンと、床上浸水が始まるんでねえかということで、床上げまして、床じゃねえ、畳上げて、今泣いてます。終わった、すべて終わった。